世界のもあるのかな、いくらもあるのかな、ああいうとこ行ってね、なんか綺麗な和紙があったら平らに貼ってね、貼ってその上からこう黒かけながらちょっと和紙をこう全部見えるようにして、だからね、これはさ、ちっちゃいからこうできるけど大きくなんてできないから、なんか和紙でやっちゃう。それでさ、やって、それで最後にこういうのをちょっと足りないところをして、物足らないってこと。これね、あの、マチュエルで、マチュエルね、ちょっと入ってるけど、やっぱり今度入れといた方がよいから、でもね、マチュエルはすごい少しね、少しある程度。あとこれが好き。どれが好き？これ。あ、豚のやつね。でもずーっと見てたら私こっちの方が好き。どれ？このやつ。ああ。あ、この金色のやつか。うん。これだろ。スミレのキノコやったんでしょ。うん。この方が出てました。ふにゃくさん、これ、ピーグル犬でしょ？え？すぐ分かっちゃった。その間で上級ね。すごいよ。初めて。で、つなぎ作品があそこにね、9点あって、で、来る人にね、どれが一番いいか聞いてくださいって言われてるんですよ。で、それで、今年の、いわゆるこれ、ここが試金石的な、あれで、方向性を決める。そうそうそう。それで、本店をどんなものですよ。一番人気のやつで行こうかみたいなさ。どれがいいですか。方向性が決まってないんだよ、本人は。うん、アイデアマンだからさ、次から次へと、いろんなものが出てくるからさ。すごいよ。そうだよね。僕もね、それを一番に挙げたんですよ。そのなんか豚の切り詰めみたいな。これは目みたいな。そうなんだよね。豚みたいに見えるよね。それか。まあ熊だ。犬か。あ、犬。犬はあれだ。全然票が入らないんだよ。これはなんか狼らしいんですよ。犬じゃなくてね。で、自分はすごくね、怖く描いたんだけどね、全然怖くないっていう。可愛くなっちゃうね。熊っぽい。熊か。熊に見える。ここはさ、首がさ、やっぱこの番組だと難しいよ。犬系の。あ、そうね。少し短縮法になっちゃうからね。そう、駒がこう立ち上がったよ。こういうのは小さいの一生懸命描いたよ。まあいい。なんか執行役みたいな。あのね、シリコンオイルっていうのを混ぜるとね、こんな風に。それでも水溶性なんですか。そう。なんか面白い。これなんかいいの。どれ。これいい。虎がいい。パンダが可愛いのに。パンダ今なんだっけ、オリンピックのうん、なんだっけ、人形に似てるキャラクター。豚もいいや。豚も。片瀬先生豚好きなのよね。白いのが豚だと思って。そうか、これわかる。これなんだか、これみんな動物なんですけど、この
エタノール知らない。キリン？キリンだよ。そうそう、黄色いとか思っちゃうとね。みんなキリンとか言うんだ。キリンとか。キリンでもいいんだけど。ウミウシとかそういうんじゃない。色は考えないで、白と黒に。犬？そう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 。そうそう。これが耳じゃない。そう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 。で白と黒だったほら、うん、なんだっけ、ダルメシアン。ダルメシアン、ポインター、ダルメシアン。ダルメシアン。うん、黄色にしちゃったからわかんない。あ、そう。これ、どこが？あんまり作為性がないっていうかさ、自然な感じ。ああ、偶然こうなっちゃったみたいだから、と、なんか、必然のもの。片瀬さん、これは、ね、豚の目だった。うん、そういうのと目に見える。ちょっと、周りが、黒が、なんか、囲っちゃってるのが気になる。ああ、なんか、イメージだけで、ね、あの、方がいいような気がする。そうね。うん、あの、女の人はみんなね、うん、そうみたい。きっちりスケース作ってね、拡大縮小とかでやってるとできない。女の人は思いついてその画面で、ね、あ、そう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 、男はね、こうやって一生懸命こう、そうそう、バスを引いてさ、これちょっと2ミリずれたとか言ってやってるでしょ、うん、あ、ダメなんだ、もう、あ、それダメなんだ、ダメそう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 、この人はそうなんだ。エスキース、一回そのエスキースを頭からもう外して、うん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 、あともう感覚でやるぐらいでないとダメ。ああ、うん、あ、じゃあその手法はやってるけどね、私。そうでしょ。やってるけど、あの降りてこないでまだ。それはだから、それ降りてきたら大したもん。神様。そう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 。で自分でもさ、後で見てさ、なぜこんなのが描けたのかなって思うような作品っていうのがやっぱり他の人が見てもさ、あ、すごいなっていうふうに。思うと思うんだよね。だから自分だけの力じゃないんだけど、そうだ、うん